工藤様、お電話でございます。もしもし。ええ、もうすぐよ。まあ、嫌な母さん。そんなこといちいち子供じゃあるまいし。お父様いらした？まだでしょ。ええ。うん。あ、そう。じゃあ。決めてもらおうと思って待ってたのよ。どれがいいかしら。母さんの好きなのにすればいいじゃないの。それが分かんないのよ、迷っちゃって。あ、これどうかしら。それ、うん、あの方がよかない。うん、でもお父さんこれが一等金だったのよ。じゃあそれなさるといいわ。おかしいかしら。派手。そんなことないでしょ。そう、松屋。松？はい。ここ片付けてちょうだい。はい。あ、お料理どうしよう。ひな料理と思ったんだけど、去年もそうだったしね。何しようね。そうね、私が支度しましょうか。あんたは？そうそう、それがいいわ。お父様もきっと喜びになるわ。何しろ今日は千恵ちゃんのお誕生日なんですもの。うん、少しぐらい遅くなってもいいんでしょ。そりゃ構わないよ。じゃあ、あのね、どうせ母さんも手伝うからね。大丈夫。あ、ちょっと待って。やっぱりそっちにするわ。これが済んだらもう一遍よくお玄関掃除しといてね。はい。あら、母さん本当に手伝うつもり？せっかく良くなったのにまた寝込まれちゃうことだわ。大丈夫よ、今日はとてもいい気分なんだから。じゃあお皿でも拭いてって。うん。あ、そうそう、とても珍しいことなの。ちょっと来てごらん。何？ちょっと来てごらん。今まで一度もされたことなかったでしょ。あんた覚えてる？いつここのお父さんをお植えになったか。うん、きっといいことがあるわよ、今年は。また始まったかさ。あんたはすぐ迷信だって笑うけど、こんなことだってバカにはならないものよ。じゃあどんないいことかしら。そりゃあ、あの、あ、いらしたの。あ、ちいちゃん。あら、
こっちじゃないか。こっちや。いらっしゃい。お父様は？他に約束があるんで、来られたら来るって。相変わらずお忙しいのね。もっともお父様、お忙しくないようでおしまいだけど。これ、あっちの袋から連れてって。どうもありがとう。まあ、それはそれは。奥様、お帰りない？まあ、元気は元気ですよ。そうですか。じゃあ、あんた急いでね。え。何です？今日はね、ちいちゃんが腕を振るってご馳走するって言うから。そいつはまたひどい目に遭うもんだな。わざわざ来てやったのに。ところが近頃はなかなか大したもんなのよ、母さん。ん？何しろ佐久間博士のお料理研究所へ通ってるんですからね。ダメよ、余計なこと言わないで。だってさ、案外実際的なところなんですね。ええ、まるで私と正反対。お父さん明るいうちにいらっしゃらないかしら。さあ、ミラの花が咲いたのよ。ご覧になるときっとびっくりなさると思うんだけど。どう？なんだよそりゃ。内緒で来てるのよ、母さん。いつ頃からやってんだよ、こんなの。ねえ、兄さん。一度兄さんからよく言ってくださらない？今夜なんかどうだっていいけど。母さんもかわいそうよ。もう丸二月もおいでがないの。私、内緒で時々会社をお電話したんだけど、お父様ったらそりゃひどいのよ。忙しいから忙しいからって。お兄さんだってひどいわ。この頃ちっとも来てくださらないんですもの。母さんの体の弱くなったのも半分はそのせいよ、きっと。脅かしたって何にも勝手やんないよ。うん、真面目な話よ。いや、僕も気にはしてたんだがね。これでなかなか忙しいんだよ。それになんて言ったって普段おっぴらで来られる体じゃないんだし、出かけの子なんていわば両親のあるみなしごみたいなもんだからな。まあ、とにかく親にはよく言っとくよ。ええ、本当にお願いしてよ。ああ、しかし親父もあれでなかなか忙しいよ。無理やないさ。それが当たり前だと思ってんの？兄さんは一体お父様の味方なの？母さんの味方なの？いや、僕はどっちでもないよ。ちえちゃん、すっかり気持ちになっちゃって。あ、あんたもう早く帰らなくっちゃ。まだいいんですよ。だってあんまり遅くなっちゃ本店の奥様に申し訳ないからね。じゃ帰っとくれよ。うちなら構えしないんですよ。こういう人の知ってんですから。だからってさ、いい気になって母さんがお前を引き止めたわけにいかないじゃないかね。早く帰っとくれ、車呼ばせるから。何を言いたたんですね。松屋、自動車呼んどくれ。ただいま。早かったことね。平川町でも皆さんお帰りありませんか？あ、くれぐれもよろしくと申しておりました。そうですか。旦那様、まだあちらですか？いえ、何かご用でお見えになりませんでした。そうですか。じゃあ、知恵さん、サードばっかりしたらね、かわいそうには。いくらご用があるったって、ちょっとぐらい顔出してあげりゃいいのにね。あんた、お腹どう？上がるんだったら支度させてあります。じゃあ、いただきます。知恵ちゃん。
吉も帰ったわね。とっくについてるわよ。そうかしら。あの子は来たかと思えばすぐ帰っちまうし。だって母さんが帰れ帰れって、そりゃ義理ってものがありますよ。なんてたって幸吉はお父様の跡取り息子なんだもの。あーつまんない、母さん寂しくてしまいます。ひどいわ。私さえいれば寂しくないって言ってらしたくせに。ちえちゃんは別物よ。ちえちゃんがもし母さんでも捨てるようなことがあったら、お母さんは本当に死んでやるから。そんなことわかんなくてよ。私だってわがまま言うことあるかもしれないわ。また脅かすねえちえちゃん、今夜がしたいって寝ておくれよ。ねねえ、母さん寂しくてしょうがないんだからさ。やだな、またお参りすんのねえ。うん、さあ早く。うんうん、よし。いや母さん、ひどいわ。ちえちゃん、いや、ちえちゃんってば。いやよ、ちえちゃん。受付に行きますか。いいえ、あの何かご用ですか。ええ、工藤ですけど。あ、専務さんですか。どうぞ。逃げ工場ばかりおっしゃって、母さんのことなんか分かってるよ、分かってるよ。幸吉の話じゃお母さんなかなか元気だそうやね。でも寝たり起きたりよ。お父様さえ来てくださればもっと元気になれるんだけどね。お願いするわ、ちょっとでもいいから。うんね、今日はダメ。今日、今日はダメだよ。今日は他に約束があるんだ。いつでもそんなことばかりおっしゃって、この頃すっかりお変わりになったよね、お父様は。私が？バカなこと言っちゃいけない。ちっとも変わらないよ。だって。あ、そうそう。いい話があるんだよ。お母さんもあんまり丈夫な方でないから、どっかあったかいところへ別荘建ってやろうと思ってんだからね。前から考えてはいたんだけれども、何しろどうも忙しくて話に行く暇がないんでね。一つお母さんとどんな打ち合いがいいか相談してごらん。本当ですの？嘘なんだよ。まあ母さんどんなに喜ぶかしら。どうだい、これでもお父さん変わったかい。だってはい。できたかね。あ、大変遅くなりました。いや、ご苦労。これは、なんだ君。は？はじゃないよ。これは君、僕の頼んだのと全然違うじゃないか。でも、瀬野さんのおっしゃった通りに対したつもりですが。僕の言った通り？はあ。君、僕の言ったことをどんな風に聞いとったの？はあ。何も君、難しい仕事じゃないんだぜ。君、会社入って何年なの？はあ。3年になります。3年？ 3 年になってまだこんな仕事は分からんの？君はなかなか勉強家だっていうけども、商売も当てにならんもんだね。君の同僚なら、誰だってもっと短時間でやるぜ。
申し訳ありません。何でしたらもう一度。いや、もうよろしい。どうせ今日の間に合わん。お急ぎで直してまいりますから。よろしいと言ったらよろしい。は。もうよろしい。叱っても仕方のない人間は叱りません。私これから出かけるがね、他に用はないね。え、別に。飯を食わずにやる必要ないよ。行かないか。まだちょっと。これクロッケよ。もうよしよ。どうしたの？何かあったの？いや、真面目にやったんだ。言われた通りにやったんだ。それが何がいけないんだ。
何それは。セミとやり合ったんだ。セミさんと喧嘩したんだよ。何だろうな、これは人間だろうのが間違いだってあるんじゃないか。ああ、やめたくなったよ。やめるって？やめてどうするつもり？どうにかなるさ。もう人にペコペコ頭下げるの嫌になったよ。ご自衛へかへかね、どうにだってなるさ。そりゃあ勤めてればたまには嫌なこともあるでしょうけど、でも会社今とっても経験いいじゃないの。もう早く起こさないで我慢することよ。いらっしゃい。どうしたんです？今日は早いですね。ああ、あんた何にします？まあ後でいいよ。転職ね。うん。ねえ、元気出してよ。どうかしたんですか？寺尾さん会社で喧嘩したんだって。それでやめようって言うのよ。俺たちの話はないが、コツコツやったって知れてるからな。それは場合によっちゃ見切りが肝心ですかな。待て、ここでも手伝おうかな。それ本気？本気さ。私それでもいいのよ。よし、明日一手に事業を叩きつけてやる。妻がどんな顔するか見てやるんだ。珍しいね、寺尾君、君が遅刻するなんて。ええ、ちょっと。どうかしたん？今日会に会社を辞めさせてもらいます。辞めるって？どうしたんだ、寺尾君。いや、どうもこうもないよ。とにかく僕は辞めるよ。全部来てますか？ああ、さっき来たはずな。あ、そう。全部見えなかった。僕も今探してんです。いい天気が続くね。
明日の日中はどっか出かけるかね。あ、どこって、うん、あの、昨日はどうも。昨日、あ、しけしけ、他の子ってちょっと気が立ってたもんだからね、つい君に当たっちゃってね。あ、実は、いやまあ金銭でもう一度やってみてください。せっかく君に頼んだもんだし、やっぱり他のもんじゃうまくいくまい。でもまあとにかく頼む。で、そう急ぐ必要はなかったから。あ、寺尾君。あ、今日お帰りしようがない。別に。じゃあ、もうちょっと頼みたいことある。あとで部屋行きすぎた。母さんたら、本気でディガーの鼻のせいにしてんのよ。おかしくてしょうがないわ。でも結構ね、うちを建ててもらえるなんて。いらっしゃい。ねえねえさん、今ちえちゃんから聞いたんだけども、別荘が建つんですってね。うん、思いがけなくね。どうこの間取り。いいじゃないの、なかなか。何しろひどとでしょ。ずいぶん骨が折れたわ。その後あんたの方のケーキどう。まあ、だいたい順調には言ってんだけど、やってみるといろいろ欲が出てね。そうだろうね。早速だけど、実はそれで姉さんにちょっとお願いあってきたんだけど。何お願いって。少し店の造作を変えたいと思ってんの。ねえ、1000円ばかし譲してもらえないかしら。1000円 ?2、3ヶ月もすれば返せると思うんだけど。ダメよ、そんなお金。私んとこだってこのもの月行きのものはきちんと決まってるんだし、そこを持ってきて私がこんな性分でしょ。こっちは買いたいくらい。まさか。そりゃ工藤に頼めばなんとかなるかもしれないけど、せっかく家を建ててくれるって言ってんのに、この上ね。それもそうね。会社の寺尾と申しますが、専務さんのお使いで。あ、ちょっとお待ちくださいませ。あ、ここへお通しして。じゃあ、構いしないことよ。きっと毎月のものを届けに来たのよ。せっかく来たんだから一緒にご飯食べていかない。でも、どうぞ。あ、ごめんください。どうぞこちら。 あの、セムさんから頼まれました。あ、そうですか。どうもご苦労さん。ちえちゃん、ちえちゃん。はい。ちえちゃん、これいただいといて。はい、どうもお世話さん。いえ。どうぞお楽に。あ、あなた会社の方のお仕事は。あ、調査課の方をやらせていただいております。調査課。あら、じゃあ小吉とご一緒ですね。あ、小吉さんにはいつもお世話になっております。そうですか、そりゃそりゃ。じゃあ私はこれで。あ、よろしいじゃありませんか。何かご用でもおありになるの。いえ、別になんですが。じゃあもっとゆっくりしてらっしゃいますよ。あ、あの、皆さんご一緒にお食事なさるそうでございますから。この後はね、何してんの。何ですか、お家の話してらっしゃいましたよ。うちの話。まあ、大体このうちと同じなんですけど、せっかく建てるんですから何とか少し変えたらと思ってね。さあ、私も素人ですから、どうも。しかし、うちを建てる秘訣は、夏涼しいということを第一の条件にすれば間違いないそうですから。ああ、夏涼しく。なるほど。そういうもんですかね。これ、大変結構だと思いますけど。あ、ここは二つくらいのベランダをお付けになっては。冬は明るく暖かいし、それに編み物や手細工などの際に持ってこいだし。第一、健康に大変よろしいそうで。あ、そりゃいいわね。いいことがあったら、ぜひそうしますわ。あ、二階どうでしょう。そうですね。何でしたら、あんた上がってみてくださいませ。あ、構いませんのよ。さ、どうぞ。あ、どこ行ったの。二階を見てもらうんだってさ。姉さんって人はいつになっても子供みたいね。困るわ、むやみに私の部屋なんか。
私の部屋なんか。構わないじゃないの。散歩のために見ていただく。ダメダメ。あ、それに触らないでください。あ、どうも。ちえちゃん、もうお食事だから下行ってらしてよ。はいはい。じゃあ下へ参りましょう。お？いやね、どこの大したもんじゃない。何すんのよ。そんなことよりも会社の方どうして？会社？あれは嘘さ。嘘？うん。本当の嘘さ。ああよかった。私ね、やっぱりやめない方がいいと思ってたの。そんなに僕のこと心配してたの？うん。ありがとう。お紅茶でも入れましょうか。ああ。上等さ、うのうじろ専務の履くやつだからね。専務さんからいただいたの？うん、お見かけさんからさ。お見かけさん？ああ、専務に頼まれてね、ちょっと内緒の用意してやったんだよ。お見かけさんってどんな人？浦和室の美人さん。そうでしょうね。というのは昔のことさ。まあ、でも手羽さん、専務さんに信用あるのね。なぜ？だってそんな内緒の用は誰にでも頼めないでしょ。うん、そうではないさ。いやよ。どうも驚いたね。こうもてきめんに効果があるもんかね。何がだね。とぼける手はないよ。今度のはひどくモダン趣味だってんじゃないか。バカなこと言っちゃいないよ。君の会社が流々としてんのも、そんなところに原因があるんじゃないかね。あ、時に平川町の方ご健在かね、おりんさん。いや、それなんだがね。実は少し東京を離れた時点で、家を建ってやろうと思ってね。一応引退したそうっていう。いやそれがね、この間ちょっと思いついてね、今まであの女に使った金を考えてみたんだがね、あれながら驚いたよ。あの人には確か小吉君に妹さんがあったわけじゃないか。21だ。おお、もうそんなんだろうかね。じゃあそろそろ、まああれの婿でも取ってやればね、一応僕の責任も解除されるんだから、ね。うん、どうか、あの岡部君、適当な人間いないかな。あんまりうるさい敬礼のないね。そうだね。うん。君、あの男はどうかね。ん？ほら、僕が君の会社へ世話した寺尾さ。俺なら素性も分かってるし、経理もないし、人間もあの通り実直だし、適任じゃないかね。
おう、そろそろと家を建てるって土地はもう決まってんのかね。いや、まだなんだ。茅ヶ崎じゃどうかね。茅ヶ崎？うん、ちょうど手頃な売り別荘があるんだがね、瀬戸流れなんだが、どうだね、そいつを買っちゃ。頼まれてんだがね、建てるより面倒がないんじゃないか。本当にご親切に。いえ、ちょうどこの写真が見つかったもんですからご参考にと思いまして。ねえ、ちえちゃん、どれがいいだろう。そうね、これなんかどう。あ、僕もまあそれが一番いいんじゃないかと思ったんですけど。じゃあこれに決めとこうよ、なんてね、まるで着物でも買うようですけどじゃあそれは置いときますから、ごゆっくりご覧になって。あ、よろしいじゃありませんか。ご飯まだなんでしょ。ご一緒にいただきましょう。あ、でもお急ぎなんですか。いえ、何しろ年中これっきりで寂しくてしょうがないんですから。どうも失礼いたしました。いえ、お休みになりましたか。え、よく眠りました。時々あんな発作が起こるんで困ってしまうんですの。それはご心配ですね。いや、私はこれで。あ、およろしかったらもう少しいらしてくださいませ。目が覚めると寂しがりますから。あ、本当にご迷惑ですけど。いえ、迷惑なんて。私でお役に立つことでしたらどんなことでもいたしますが、私はお母さんにあんなに優しくしていただくと死に別れた母親を思い出すんです。お父様いらっしゃいますの。いえ、父は私が16の時に亡くなりまして、とにかく親は丈夫で長生きしてもらいたいもんです。私なんか早く両親に死に別れて苦労しました。こんなこと言っては失礼ですが、どうかお母さんを大切にしてあげてください。で、あなたから一度よくお父さんにお話したらと思うんですが、とにかくあれじゃいくら家を建てたわけになってもお母さんが怒りそうですよ。君、千恵子たちとそんなに親しくしてるの。え、別にそういうわけじゃないんですが、ただいろいろ伺ったんですから。いや、親しくしたって別に考えしないけどね。いっそ君から親父に話してやってくれるじゃないか。しかし僕はそんな考えしないさ。寺尾さん。ん、すずさんお呼びですよ。うん、ちょうどいい。よろしく頼むよ。はっ。君、突然だけども。あ、結婚する意思はないかね。は、それとも、もう決まっておるのね。いえ、別になんですが。あ、そう。あ、実は君はなかなか実直だしな。あ、うん、私も見込んでるんだけども。あ、まあかけたまえ。和田、和田、全員私貸してもらいたいんだよ。どうしてもいることがあるんだ。何が起こったんだ。いや、早速先輩のところへ俺に行かなければならないんだ僕の家は夜が向いてたんだよ。こいつを取り回すとそれこそ一応駆け上がらないかもしれないからな。そりゃお金はなんだけど、どうしたんです一体。いや、難しかったら分かるよ。俺なんてな、一応掴み込めたら一生回ってこないからね。そりゃそうですよ。世間なんて縁次第ですからね。何に人が多くっちゃなかなか普通のことじゃ家賃上がりませんからね。いや、ありがとう。あ、寺尾さん、おしめちゃんはさっきまで待ってたんですよ。え、あんたと買っといてんだって、うん、
行き明けに寄ってやらないな。いや、それどころじゃないんだよ。しかし、なるべく早い方がいいな。寺尾はお前の気持ち次第ということになってるんだね。寺尾さん知ってらっしゃるの？うん。嫌だな。なぜ？なぜって、まあ。とにかく、よく相談の上で、その、至急返事してもらいたいな。はい。万事、岡部に頼むことにしてあるから。じゃあ、私はここで帰るからね。あ、お父様。ゆっくりしていきたいけども、他に回る道もあるから。また来る。そうですか。本当にいつもお忙しくってね。うん、早く好奇心がしっかりしてくれんとな。やっぱりお父様ね。あんなにお忙しくってもいろいろと心配していてくださるのよ。うちのこともね、茅ヶ崎にいいのがあったからって買ってくださったんだって。茅ヶ崎？うん、茅ヶ崎って海が近くてとてもいいんだってね。ちえちゃん行ったことあるんじゃないの？え、ちえちゃんどうしたの？そんなぼんやりして。え、ちえちゃんがお嫁さんになる。どんな可愛いお嫁さんかしら。知らない。どう、ちえちゃん
リラの花のこと。やっぱり母さんが言った通りでしょ。なんかいいことがあるって。うん。見に行こうか。うん。まあ秋ってことになってるんだけど、お父様がお忙しいんでね。おやおや、まあ、えんちゃんだろな、気なこと。
ましょうか。ええ。あの人、大丈夫なの？何が？何がって、ひどく得意そうじゃないの。幸吉君とかなんとか言っちゃってさ、あんなに変わるもんなの？だって、そりゃ、幸吉とはもり兄弟になるんだもの。なんだか好かないな。あんたの色目よ、そりゃ。あの人はね、工藤の眼鏡にかなった人なんだからね。あの人のことばかし言ってんじゃないのよ。姉さんって人はすぐ乗っちゃうんだから心配だわ。だけど、千恵子だって万全のバカじゃないしさ。じゃあ、私に疑り深いのかしら。そうよ。あんた子供の時からとても苦労だったもの。でもね、私は人を簡単に信用しきれないの。幸吉さんのことだって、姉さんみたいにその頭から信じ込んじゃいられないし。こんなこと言っちゃ悪いけど、このうちのことだって、工藤さんの親切心とばかりは信じられないわ。なんだって？これで縁切りと言っちゃなんだけど、まあ、厄介払いをしたような気でいるんじゃないかって、一応疑ってみたくなるのよ、あんた。いくら忙しいからって、二月に一遍も来ないなんて少し変じゃないの？もうよして。あんたなんか分からしないのよ。しかしね、姉さん。うるさい、もうやめてやめて。どうだね、こりゃ。ああ、忙しくて手入れをしてやる暇がなかったが。本当にお見事ですかと。さあ。じゃあ今度あんたのお茶でもごちそうになろうか。幸吉はどうしました？幸吉は。まだ。え？いかんねえ。夜遊びが過ぎる。あんたが優しすぎるからいかんのですよ。でも遊びようでなきゃ安楽な仕事はできないそうですから。そんなバカなことはない。おい、こんなに来たらどうだい？ええ。ひろさんどうかしたかい？さっぱり見えないけど。忙しいんでしょ、あの人。あ、おかえりなさい。あ、引っ越すんですって？いや、手伝いなんだ。ああ、専務さんの。うん。はあ、とても疲れちゃった。私、寺尾さんのこと聞いてんのよ。だから引っ越すの？いや、まだはっきりしたわけじゃないけど。どうしてね？おばさんに聞いたんだけど、すっかりからかれちゃった。僕だって、いつまでもこんな汚いところにいられやしないよ。もう少しの辛抱よ。今引っ越してもつまんないと思うな。はあ、疲れた。ねえ、お紅茶でも入れましょうか。いいや、頭が痛いからすぐに寝るよ。あら、頭が痛いの？風邪でもひいたんじゃない？うん。じゃあ布団引きましょうか。いいよいいよ。なぜ？一人するからほっといてくれよ。あら、どうしたのよ。何怒ってんの？怒ってはしないよ。頭が痛いんだって言ってるじゃないか。とにかくほっといてくれよ。そう？じゃあ帰るわ。おやすみなさい。お姉ちゃん。え？何？うん。まあいいよ。何よ。いいんだよ、いいんだよったら。おかしな人ね。おやすみなさい。Thank you.
どうしたの？奥様がお呼びでございます。お加減悪いの？いいえ。まあ母さん、あ、ちょっと手伝ってちょうだい。うまくいかないんだから。いいの？こんな無理して寝てらした方がよかない？うん、大丈夫だけど、ここのとこはね、ちっとも役染まらないから、うん、本当に贅沢ってさ、あ、ねえ、ちえちゃん。え？母さん、今朝方お父さんの夢を見たんだよ。今日あたりひょっくり追い出されるかもしれないね。そうね。でもどうして来てくださらないんだろうね。ちえちゃんのことだってあるのに。でも決算期前でとっても忙しいんだって寺尾さん言ってらしたわ。幸吉もあれから一度も顔を見せないけど、病気じゃないね。そんなこと。お父様がお忙しかったらすぐにあの子でも顔を見せてくれりゃいいのに。近頃悪い噂を聞いてるから心配でしょうがないんだよ。綺麗に染まってよ。そうかい、ありがとう。松屋。はい。あの、昨日できてきた張り返しといて。はい。寝てらした方がいいんじゃないの？でも初めていらっしゃるのに寝てちゃね。あ、ありがとう。あそこ片付けてね。はい。ねえ、ちえちゃん、母さん近頃夢見が悪くてしょうがないんだよ。そりゃ病気のせいよ。何も心配なさるとこないわ。リラの花が咲いたんじゃないの？そりゃそうだけどね。出かけるとこなんだがな。おっと、7時頃ならクラブにいるがね。ああ、ちょっとぐらいならあるかもしれない。じゃあそうなさい。何、国士？じゃあこの電話国士の方へ回すから。あ、もしもし。うん、今おりませんが。なんだ？工藤さんにお電話なんですが。うん、小吉君は車両で出かけたよ。はあ、じゃあ、あの、もう一度会社へ帰るでしょうか。さあ、わからんね。もう車両は帰らんだろ。あ、そうですの。どうもありがとうございました。どっからだい？さあ、女の人でしたが。うん、なぜそんなかったろ。あの手がりにも困ったもんだ。あいつに思わせちゃうじゃないか。思わるかな。大丈夫、その点は俺は自信持ってる。
倉尾さん、こんなとこご覧になったら何とおっしゃるかしら。なぜ？だってお嬢様に手伝っていただいてるんですもの。力違いますわ。そんなことないわ。あの人が怒るなんて。いいえ、あんま怒りっぽいんですの。あの人。そうかしら。こないだね、こんなことがありましたのよ。おしますわ。なんですの？寺尾さん、ここで自炊してらっしゃるの？いいえ、近所の食堂で食べてるんですの。あの人とってもオムレツが好きなんですのよ。オムレツ？ええー毎日でも平気なんですの。毎日？困っちまいますわ。私嫌いなんですもの。また寺尾さんのオムレツですか？もう結構でございます。どうも。ちょいと待っていただけません？いい娘なんで、しかしか寺尾さんと一緒になるんでございますよ。ございますね。おつけお帰りになりましょう。少々お待ちなして。恐れ入りますけど、ちょっとそこまで来ていただけます？ええ。私7時に行くところがあります。でもお手は取らせませんから、ちょっとでも。ええ、行きますわ。じゃあ。私の家なんですの。ちょっと何か召し上がっていただけません？すぐですから。いいえ、いいんですの。ではちょっと。お父さん、急いでね。早くしてよ。あら、ごめんからの方でございました。あ、そう。なんだね、また母さんの用かね。少しお加減が悪いの。だから、ぜひ来ていただきたいの。よほど悪いのかね。ええ。今週はとてもダメなんだ。来週になったら行く。
要はそれだけ。お父さんへ時間がないんだから、ね、それから、うん、私寺尾さんとのお話取り消していただきたいの。取り消して、何か理由があるのかね。ええ、気の毒な人がありますの。気の毒な人。誰だね、それは。寺尾に女でもあるというの。今その人と会ってきたの。会ってきた。近所の食堂の娘さんですわ。寺尾がその娘と同棲でもしてるというのか。いいえ。じゃあどんな関係なの。寺尾さんその人と約束してるんですわ。約束。え、少なくとも約束に近いことです。バカな。そんなものがあるとすれば第一お前との話を承知するはずがない。でもその人は嘘をつくような人じゃありませんわ。それは分からんね。寺尾の説明を一応聞いてみなくちゃ。でも、まあ、仮にだね、その娘との間に多少の交渉があったりしたところだ。決まるとこさえきちっと決まってればそれでいいんだよ。まあ寺尾のことはよく調べておくとしてだ。そんなことをいちいち気にしてるようじゃろくな夫は持てんよ。でも私たちが結婚したらその娘さんはどうなりますの。どうなって。そんなことは寺尾に任しときゃいいじゃないか。お父様ってあんな人なのね。私だって母さんだって女なんて人間じゃないのね。男ってみんなそんなものよ。その点千恵ちゃんのお母さんは幸福ね。疑うってこともできない人だから。いつになっても工藤さんは私一人のもの。そんなの幸福かしら。あんなお父様のために大事な一生母さんが捧げてきたかと思うと泣きたくなるわ。今さらそんなこと言っても始まらないけど。それよりあんたこそどうするつもり。どうするって。寺尾さんのことさ、おもろにやよ。でも母さんには本当のこと知らせたくないの。だってあんまりかわいそうすぎるんですもの。でもね、ちえちゃん。マダム、え、ちょっと。ねえ、ちえちゃん、コキちゃん来てんのよ。え、お兄さんが。ありがとうございます。どうしたの。いやよ、兄さんここ呼んでちょうだい。兄さんに来てもらって。ちえちゃん、
さんも久しぶりでいただこうかしら。いいの母さん。少しなら大丈夫よ。お酌しましょう。ありがとう。ああ、おいしい。うまいですね。おや、いつそんなに腕が上がったの？ええ、方々で仕込まれるんでね。よくないとこ遊び歩くんじゃないのかい？お察しの通り、放蕩残骸です。え？じゃあ、いつかの寺尾さんの話、本当なんだね？寺尾の話？寺尾もなんか言ったんですか？芸者をどうかしたとか、女金を囲ってるとかって。黙ってちゃわからないよ。え？こうきち。みんな本当ですよ。本当だって？母さんがこんなに心配してるのに、陰で悪さをするなんて、罰が当たる。母さんがどんなにお前の行く末を案じているか分かったら、そんなことはできるもんじゃない。寺尾さんをごらん、寺尾さんを。あの人はね、説教がたくさんですよ。兄さん、僕たちの身の上を母さんが心配してくださることは分かりますよ。だから母さん、自分の身の上を振り返ってみたことあるんですか？反省してみたことあるんですか？兄さん、ダメよ。僕は今まで無反省に過ごしてきた母さんを考えると。兄さん、ダメよ、ダメよ。お願いだから母さんをいじめないで。いじめてしないよ。さあ、2階上がっていらしてよ。ひどいことを、幸吉までがあんなひどいことを言うなんて。ねえ母さん、気になさらないで。兄さん酔ってんのよ。もうお休みになった方がいいわね。おやすみなさいよ。兄さんひどいわ。あんなこと言っていじめるなんて。いじめはしないよ。僕は捨てられてることも知らない母さん見ると。兄さんは男よ。だから女の悪いことしか気がつかないのよ。兄さんだって女給を書こうなんて、お父様の真似をなさろっていうの？親父の真似？ああ、そうかもしれない。そんな真似は人手なしのすることよ。それでいいの、兄さん？純粋に行きたいとは思わない？純粋？そんなものは用はないんだよ、僕には。母さん見てこないよ。親父を見てこないよ。僕たちあの二人の子供なんだよ。ちゅうちゃんは親父を信じるかい？母さんを信じたことあるかい？僕たちは両親ならみなしまじゃないか。兄さん、金だけは信じられるよ。金は忠実だよ。僕はこの頃、金を使うのが面白くてしょうがないです。兄さんの気持ちわかるかい？でも、だからこそ純粋に生きていただきたいの。強くなっていただきたいの。お父様がどうだって、母さんがどうだって、何も私たちまでやけにならなきゃならないことないわ。お父様の子だからこそ、母さんの子だからこそ、余計純粋に生きようとは思いにならない。ダメさ、僕は弱虫だ。寺尾とは違うよ。兄さん、それ皮肉なの？え？今度は私をいじめようっていうの？どうしたんだい？ねえ、どうして？どうして私たちのこと言っていけなかったの？いけないに決まってる。君は俺が不幸になればいいと思ってるのか？なぜ？バカ、よく考えてみろ。あの会社はとりわけ社員の復帰問題がやかましいんだ。俺がもし堕落社員だとにらまったらどうなると思うんだ？だってそんなこと。いや、もうにらまったに決まってる。だけどあのお嬢さんがそんな告げ口なんか。
そんなことはわかるもんか。とにかく俺は明日ここへ引っ越すからね。引っ越すって？ああ、いいかい？覚えててくれ。俺はね、俺の不幸を望んでるような人間なんかと付き合っていられないんだ。いいか、君が悪いんだぞ。もうどうなったって俺の責任じゃないぞ。九時、銀行ないじゃないか。おやすみな。おい、薬子さん、ゆうべの患者はだいぶ効いたらしいな。うん。違うのに止まったもんだろうね。ああ、何か変わったことでもあったんですか。いや、お袋はちょっと具合が悪いってんでね。そうですか。そりゃ、あの、チェさん元気でした。ああ、何か言ってませんでしたか。何かって何よ。いや、別になんつが。いや、何も言ってなかったよ。あ、そうですか。寺尾さんだけね。いや、こんなことぐらい当然です。でも本当によかった。さっきはとても苦しかったの。ちえちゃんはいないし、松屋一人で心細くってね。そうでしたか。千代子さんどちらへ。食べたいものがあったんで横浜まで行ってもらったんですよ。そうですか。あ、そうそう、僕とてもいい心臓の薬聞いたんだけど、買ってくればよかったな。ありがとう。あなたと千恵子だけよ、本当に大事にしてくれるのは。いや。ね、寺尾さん、本当に千恵のことお願いしてよ。あ、それはもう、もし千恵ちゃんをひどい目に遭わすようなことがあったら、私一生恨みますよ。あ、早くあなたも一緒に住んでもらわなくちゃ。今日みたいな時はもう本当に心細くって。ただいま。あ、お帰りなさい。すいません、悪かったんですって。でも注射してもらったらとても楽になったの。はい。あ、ありがとう。ねえ千恵ちゃん、寺尾さんね、母さんのためにわざわざ会社休んで来てくださったんだよ。どうもすいません。いえ。千恵子さん、昨日僕のところに来てくれたんですってね。そのことであなたが何か誤解してらっしゃるんじゃないかと思って心配だったんですから。何をですの。どうか誤解しないでください。あの娘とは決して何でもないんです。ただ向こうで勝手にいろんなことを言ってるだけなんです。それは近づけたってことについては僕も責任がありますが、
今もお母さんからもしあなたを不幸にするのかとなったら一生恨むとおっしゃられて、僕は何でもなかったにしても申し訳ないと思っています。今日帰ったら早速引っ越します。そして何でもなかった証拠をお目にかけます。ねえ寺尾さん。え？あなたは私を話したら出世の糸口がなくなるんで躍起になってらっしゃるんでしょ。え？あなたの大事なのは私でも母さんでもその娘さんでもないのよ。ただ出世の手ずるだけなんでしょ。そんなことは。いいえ、そうよ、きっとそうに違いないわ。千代子さん、でもそんなに心配なさることはありませんわ。だからといって何もあなたを軽蔑したり非難しようとは思いませんのよ。そんな気持ち誰にだってありますわ。でもはっきり言いたいんですの。え、はっきり申しますわ。千代子様、奥様が。大事な用があるから手を離せ。ああ、分かってるよ。なるべく早く行く。何かあったのかい。いや、何でもねえね。どうが違うよ。どうもお安くない手話しな。これは一つ14日にかけて懲罰せんきゃならんね。そんなんじゃないよ、君。とんでもない冤罪だよ。お父さん、すぐに来てくれますか。小雪さんにも知らせましたか。誰も来てくれなくたっていいわ。いいお母さんでした。本当のお母さんのような気がして仕方がなかった。触らないで。私だけの母さんです。では、どうぞ。いや、どうも遅くなって。あ、岡部君。ん？おりんが死んだよ。え？自殺か？まさか。ほっとしたろ。ん？そんなバカな君。精神がいかに我が国のみならず海外の歓迎を受けつつあるかを現実に示すものでありまして、今期のごときもお手元に差し上げておきました決算報告にあります通り、業界まれに見る好成績でありまして、ご同慶に絶えない時代でございます。しましては現在の向上能力をもちましては、いかに努力をいたしましても、内地はもとより海外よりの需要には応じ得られない
状態にあるのであります。さらに我が国の大陸政策進展に伴いまして、我が社の精神が一段と飛躍的発展を予約されておるのであります。我々はこの飛躍的発展に備えるために、慎重なる計画のもとに我が社の資本を売却に増資したいと考えておるのであります。いきなり、いきなり、かかれ。